Hey, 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 everybody! おはようございます。こんにちは、こんばんは。先の動画から、どんどん録画していますから、先の動画の気分で倒しましょう。今燃えてるぜ。この魂が、私たちの魂が燃えてる。この、怒りかな、怒りと思う。怒ったりってことは怒りだよね。この燃えてる怒りでお前を倒すぞ。邪魔すんな。あれだよね。そのジャンプ攻撃で。あのやつのジャンプ攻撃で、飛ばれる。そして、なぜかわかんないけど、後ろ攻撃あまりできない。このやつなら。けど、なぜかわかんないけど、私たちが魂になって、攻撃が強くなりましたみたい。One hand、1手は17。けど前は15だったよね。そして両手は21。まあいいけど、喜ぶよね。喜んでる。やばい、やばい。やべえ。ラッキー。こいつは本当にきついだよな。本当に。わあよくたんだよね。このやつに、飛ばれた。よく飛ばれた。間違えた。タイミング間違えた。失敗。いいんだけどさ。ジャンプしないで。バック、後ろ攻撃したかったけど、ごめんね。今、何を言えばいいかなわかんないから。間違えた。転がる。できた。ふう。今度回復させないよ。ギリギリ。イエスやったーできました。もらいます。よしゃは。これでこの女を殺しやすい赤ちゃんが邪魔するはず。邪魔しないはず。けどこの毒が強いよ。はい、はじめまして。
やめませんよ。Please stop. お願い、やめて。ああ。話したいの？ You お前 killed him. 殺したんだだろ Very well. もうい I い。 can no longer resist you. Do as you like. 好きにして Take your 俺の魂を precious demon soul. もらって。お、自殺。あああ、私たちが悪かった。本当のデーモンが私たちだよね。これ私の心が困っている。これ悲しい、寂しい、寂しすぎる。まあいい、いただきます。お前の魂。いや、うわぁ、倒したよかったわね。これでクリアしたところが2つ。 Then soul of the mind, key to 奇 life's 跡、 ether. 奇跡。Yeah。 Art thou ありがとう dreaming? な。じゃあ、新しい奇跡を学べる？ Do you haveまたお前か。ほうほうほう。これはさっきの女の魂。これで、自分の世界の幻、自分の世界を手伝ってくれる人を、世界に戻らせると、蘇らせるっていう奇跡だ。これが、自分の体の周りに魔法を使えなくなっちゃう。誰でも。それいいかも。 Where 後 are で you going? どこに行くのって言った。 I can forge weapons. はい。 No interest, I can tell. 興味がないのって言った。そうだね。この武器をパワーアップ、しに、あれこの武器をパワーアップ、can I say、してみに行くって言えるかな？してみに行く言えるかな？まあ知らない。してみたい。うわー、はいはい。お久しぶりです。What be your need? If it be a blacksmith, then show me some coin. If not, head 6 straight 個 for the door. 6個動画ぶり。ああ、やっぱり。じゃあこれアップグレードできるけど、はい。まだ足りない。 All done? Then be gone. 以上 I'll walk 終わり alone. じゃあ出てけ。一人で働く。はいはい、分かったわよ。親父。じゃあ、他のところは、白か山か柱。そうだね。どこがいいかな。
じゃあ柱ちょっと難しいなんだけどさ、この動画はまだ10分だけだよ。10分だけからもう少し頑張りましょう。もう少しだ。ロード中です。長いよ。おかしい。なんか、よし、よかった、よかった。友達さん、手伝ってくれ。手伝ってくれ。誰もいないな。はい。そうだね。そして今、薬は少ないな。しょうがない。次の動画前に集めます。集めると他の動詞は、まとめるかな。まとめて丸めて丸めて丸めるにゃむにゃむぴょんぴょん人身バイバイそうだね。ここはただ長い。走るだけだよ。走るばかり。今度足せるかな。どうかな。近くに魔法を使えないスキルは落ちて。はい。バイバイ。死なないな。やっぱり。さすが幻。近いに魔法を使えないスキルはこのバスにできるかな。さっきのメッセージは次の敵の弱いさが攻撃の後って言った。はいお久しぶり。この武器いいかも。おお強かった。いいね。ラッキー。ありがとう柱。間に合った。転がるアウチ。大丈夫。まだ大丈夫。じゃあ強い攻撃で倒せる。もう一回。よし。じゃあもう一人来るよね。やっぱりノー。ギャハハそこまで行くの？はい。落ちて。じゃあこのままいいよ。ミス。もっと下に切ってくれよ。これきついな。ワクワクする。やっぱり
けど大丈夫。尻尾尻尾尻尾。イエス。もう少し。落ちらないように。落ちれないように、落ちれないように、もう少し。あともう少し。もう一回、もう一回。ああ、本当にもう一回。実はもう一回一回。はあ。じゃあ普通な攻撃。普通な攻撃。よし。ウォーワッフー。ははは。よっしゃー。今日いい気分だな。もう嬉しいわ。嬉しい嬉しい。本当に嬉しい。じゃあ気をつけて気をつけて気をつけて。届けないの？マジ？あ、届いた。びっくりした。びっくりした。はあ。じゃあどんどん行く。どんどん行く。伝説の戦士の魂。次の黒幻気をつけろ。あ、こいつ。他の人が私たちのボスになったよ。と思う。スキップさせて。スキップさせて。できないな。はい。はい。はじめまして。私たちの世界へようこそ。けどまたこの動画見たくないよ、本当に。今まで見たことは3回 ?4 回くらい。うわー、ゾンビ。ゾンビだ。じゃあ、幻、黒幻か。強い気がする。そして、そうだね。ここに、この武器をよく使えないよね。これだけしかない。どこだろう。どこだろう。やっぱり来るの？そこで待つの？間違えた。転がれなかった。アウチ、半分だよね。はい、食べましょう。本当に攻撃が止まったのに。はい、来ないで。来ないで。やめろ。ラッキー。イエス。イエス。できた。はいはいはい。じゃあ、ボスへ。応援してくれ。言葉なんだっけ？身
慎重かな。すでに忘れた。あ、あるの？まだあるの？2人がいた。さすがソウルゲーム。ラッキー。来ないで。Oh yeah! 後ろを攻撃させてくれてありがとう。はい、はい、はい。あ、リザード。No! あ、Yes! Yes! できた、できた。いただきます。もらいます。じゃあ、ボス。はい、お待たせ。これプレイヤーかな？人かな？どうかな？わかんない。まあ、プレイヤーみたいけど、なんかおかしい。なぜかは、まっすぐに走っている。これちょっとおかしいだと思う。普通にはプレイヤーは、おお、強かった。どうかな？全然わかんない。けど緊張する。どっちでも緊張するよね。さすがボス。けどもう少しで。もう一回。はいはいはい。ありがとう。よっしゃー。これで、ここもクリアしました。あ、そうだね。今まで騙しがあったんだ。さっきのボス忘れた。よーしよしよしよし。嬉しい。感激です。感激ですわ。よっ、はっはっは。じゃあ、これで、あと、山と城だよね。よし。よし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 。奇跡。HP? かな？どうしよう。はいはい。まあ HP はいつも好きだから死にたくない。それは常識でしょ。はい、じゃあ今日ここまで落ちましょう。23分だけなのにここいい気分だ。いい気分からここで落ちるのがいいだと思う。はい、今日もお疲れ様です。皆さん、この動画を見てくれてありがとうございます。次の動画を楽しみにしてください。山をクリアするように、戦ってみよう。かな？どうかな？多分。はい。